皆さんこんにちは。韓国って財閥が存在していて、階級社会、競争社会ってイメージが強いのではないでしょうか。どうして財閥が存在しているかというと、日本の財閥は戦後に解体され、今も企業グループとして存続しているが、外部の資本も入っているため権力のバランスが取れているが、韓国の場合は中央集権的な体制が残り、創業者一族のごく少数の人物に権力が集中している体制が今も存在しているということです。韓国の映画やドラマも財閥をテーマにしたさまざまな作品があります。今回はそんな財閥をテーマにした面白かった5作品をご紹介していきます。このチャンネルでは登録者数1000人を目指して頑張っています。気に入っていただけましたらチャンネル登録、高評価もお願いします。励みになります。それでは行きましょう。まず最初に紹介するのは2012年愛しのソヨンです。あらすじ、高大4年最後の学期を控えた夏休み、ソヨン・イボヨンは生活費と学費準備のためにアルバイトに励んでいた中、最終統治樹土で働いていた母親の心臓病の知らせを聞き、飛行機の時間に間に合わせるために切羽詰まって目の前に見えるオートバイに乗り空港に飛んでいく。一方、軍服務を終えて除隊したウジェ・イ・サンユンは友人に会うためにカンナムに来たが、目の前で自分のオートバイを盗んで乗って逃げていく女性を発見。追いかけてみるが捕まえられないまま何の成果もなく帰ってきて、愛しのソヨンの見どころ。愛しのソヨンは無能な父親に愛想を尽かし、縁を切ってしまった娘と最高の父親になろうと努力する男性を通して血縁の意味を描く物語。ヒロインのイ・ソヨンを演じるのは現在はチソンの奥様イ・ボヨン、ソヨンの夫となるカン・ウジをイ・サンユンが演じる。またパク・ヘジンがソヨンの双子の弟を、 CN ブルー、イ・ジョンシンがウジェの弟として出演する。ソヨンがついついてしまった嘘が後々大きく自分を苦しめていく様が切なく、やりきれない感じで毎回ヒヤヒヤし、良質のメロドラマを見た感じがしました。次に紹介するのは2010年ペントハウスです。富の象徴であるソウル・カンナムの最上階ペントハウスに入るために人生をかけて失踪し、怪物へと変わってゆく一人の女性の欲望と母性、不動産成功神話を描いた物語。ソウルの高級住宅地にそびえるのタワーマンションヘラパレス。華やかなパーティーが開催され、花火が打ち上がる夜、一人の女性が転落する。遡ること2ヶ月前、一般家庭に育ったロナ・キム・ヒョンスは財閥の子息たちが通う超が芸術高校の声楽科に進もうとするが、母の大反対に遭う。実は母のユニユジンも高校生の頃同じ夢を抱きつつ、同級生で財閥の娘のソジン、キム・ソヨンに首を傷つけられ夢を絶たれたのだった。そうとは知らないロナは声楽教師となったソジンのレッスンを受けようと直談判し、ソジンとユニは再会を果たす。その後自身と同じくロナが退学を迫られ、ユニは娘のために教師や保護者に宣戦布告し、娘の夢を後押しすることに。その後ロナは声楽科に合格するが、そこにはソジンの娘やヘラパレスのクイーンと呼ばれるスリョン、イジアとその夫ダンテオムギジュンの子もいた。欲望渦巻くヘラパレスと名門高校で激しい戦いが幕を開ける。ペントハウスの見どころ。ドラマペントハウスは100階ペントハウスの中に入れないクイーンと全てを横取りする欲望のプリマドンナ、上流社会入りに向けて駆け抜ける女が歪んだ欲望で不動産価格一等地、教育一等地で繰り広げる不動産と教育戦争を描いた作品。ダンテの妻でヘラクラブクイーンのシムスリョンを女優イジアが、ユンチョルの妻でヘラクラブ女王蜂のチョン・ソジンを女優キム・ソヨン、資格のない不動産コンサルタントのユンヒを女優ユジン・ジェイキングホールディングス建築会社代表のチュダンテを俳優、オムギジュン、大型総合病院のチョンアイ病院 VIP 専門担当医科課長、ハユンチョルを俳優ユン・ジョンフン、ユンヒの娘ロナを
を女優キム・ヒョンスが演じる。特にキム・ソヨンの気迫あふれる演技は見ものです。次にご紹介するのは2015年の上流社会です。あらすじ、財閥家の末娘という身分を隠してユニン百貨店のフードマーケットでアルバイトをしながら生きているユナユイ。彼女は天真爛漫な友人ジーム・ジョンに出会い、素朴さに幸せを感じながら生きている。真の愛を願う彼女だが、避けられない財閥家の息子とのお見合いの席にユニン百貨店の本部長でユミングループの三男であるチャンス・パク・ヒョンシクに出会うことになる。一方、お金を得るためにチャンスに親友の仮面をかぶせてチャンスの旗にとどまっているジュンギ・ソンジュンは2人のお見合いの席を偶然にも見かけることになり、ユナが自分と同じ階級ではないことを知ることになるが、上流社会の見どころ。韓国ドラマ上流社会は自分の身分を徹底的に隠し、財閥の娘でなくても自分を愛してくれる男性を探す一人の女と、愛は支配層が非支配層を支配するための人参のようなものだと思う男のストーリー。財閥の娘と非常に貧しい両親を持った2人の男の遂げることができるかできないかわからない愛で、お金、愛、人間らしさとは何かについて触れるドラマ。温かい一言。2013のチェ・ヨンフン監督とハ・ミョンヒ作家が再びタッグを組んだ作品。パク・ヒョンシクがとにかくイケてます。次にご紹介するのは韓国ドラマ2011年ミスリプリーです。あらすじ、主人公チャンミリ・イダヘは幼くして家族を失い、養子となった家庭で不遇な人生を送っていた。日本で養父の借金を返済するためにホステスとして生活をしていたが、韓国に戻り職を探していた。そんな中ミリは医大を卒業したがホテルで働くことになり、ホテルの支配人にまで上り詰めた冷血な性格のチャン・ミョンフン、キム・スンウと出会う。この出会いがきっかけで学歴を詐称しホテルで働くことになる。またミリと出会い、ミリに対し好意を持つ日本有名リゾート会社会長の息子ソン・ユヒョン、ユチョン。そして両親を亡くし、しばらく入った孤児院でミリと出会った真面目で純粋なムンヒジュ、カンヘジョン。それぞれの出会いによって4人の関係が絡み合っていく。ミスリプリーの見どころ。韓国ドラマミスリプリーはときめきソン・ギュンガンスキャンダルにも出演したユチョン、マイガールのイダヘ、アイリスのキム・スンウなど豪華な俳優陣が出演する。何気なく言った嘘のせいで嘘の泥沼にはまっていき、危機に置かれる女と貪欲な欲望を持ったこの女を愛する2人の男が愛と破滅の中で葛藤するラブストーリー。次にご紹介するのは2013年相続者たちです。あらすじ、ウンサンパクシネは母親から用意してくれたお金を米国にいる姉に直接渡すという任務を託され、米国行きの飛行機に乗る。しかし米国であった姉は結婚は愚かアルコール中毒の米国人と同居していた。裏切りの姉と会って大喧嘩して仲違いしている中、笑えない出来事に巻き込まれたイ・ミンホと出会うことになるが、相続者たちの見どころ。相続者たちは富裕層、財閥家で育った高校生の物語を描く。御曹司キムタンを演じるのはドラマ花より団子やシティーハンターのイ・ミンホ。貧しい家庭でアルバイトをしながら生活をしているチャウンさんはイケメンですねや隣のイケメンのパク・シネが演じる。ドラマ学校2013で注目を集めたキム・ウビンや男性バンド CN ブルーのカン・ミニョク、その他クリスタル、パク・ヒョンシクらが出演。最後にご紹介するのは2018年のスカイキャッスルです。あらすじ、教育なら教育、名誉なら名誉、何一つ欠かすことのできない人々のより大きな欲望のドラマ。ハン・ソジン、ヨム・ジョンアフンは3代目の医師の家紋を成し遂げたイ・ミョンジュ、キム・ジョンナムフンのための祝賀パーティーを開く。祝賀という名目で集まってはいるが彼らの本音は違う。銀行の VVIP 投資説明会に行くことになったハン・ソジン。しかし表向きは投資説明会、実際は秘密の超豪華入試コーディネーター選抜大会だった。見どころ。ス
界キャッスルは大韓民国上位 0.1% が集まって暮らしている S キャッスル内で、夫は王様に、子供は天下一の王子や姫に育てたい名門家出身の奥様たちのリアルな欲望をまんべんなく描き出す。いかがだったでしょうか。気に入っていただけましたらチャンネル登録・高評価もお願いします。